丸ごタルトロ春に見おうはさ売りなら万世無群は三茶里東京の国立競技場です。日韓戦のキックオフを前にしまして、まずは限界などを超えてやってきたアウェーチーム韓国に敬意を表して、ジュリー・パクさんによります韓国国歌の独唱です。そして君が代は北島三郎さんの独唱です。日本対韓国、国立競技場がこんな雰囲気に包まれたのは果たしていつ以来でしょうか。もうすでに5万人は超えているのではないでしょうか。立水の余地もないぐらいの状態です。現在のコンディションをご覧いただきましょう。天候曇り 18.9 度と少し風もあるせいで、湿気に感じます。湿度 63%、 ピッチ状態はご覧の通り綺麗な芝良好です。今日の放送の解説は清水秀彦さん、そして木村和司さん、実況フジテレビ青島達也、リポーターは吉田信夫アナウンサー、松井みどりアナウンサーでお伝えしてまいります。清水さん、木村さん、はい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。こうしてお伝えしていても、何ともその胸の高鳴りを抑えられない日韓戦のキックオフをまもなく迎えるわけなんですが、清水さん、見どころを一言お願いできますか。そうですね、日本のシステムもちょっと違うんでね、両チームの、はい、ですからそれがどういうふうになるかなっていうのが一つ見どころだと思うんですよ、ね、なるほど、はい、442と、それから韓国は352ですからね、はい。そして85年伝説のフリーキックの主、木村和司さんにも今日放送席に来ていただいてるんですけども、木村和司さんは今日のこの試合のポイントはどこに置いてますか。よく言われている日本 の、ね、攻撃の、サッカーっていうんですかね、はい、それがこの試合で見られるか、やはり地元ホームですからね、そうですね、やはりいいゲームをしたいということでね、で特に注目したいのは中田選手が出てますからね、スタメンですよ。さあ、すでに日本側はピッチの上、選手たちが円陣を散らしてスタンバイ OK、 そして今赤いユニフォーム、韓国側のイレブンもそれぞれのポジションに散っていきました。日本対韓国、55度目の対決、まもなくキックオフです。早速中野のところにボールが出ます。日本対韓国、今キックオフされました。通算で55回目の対決です。さあ、前線に大きくボール、ヘッドで上昇陣、タッチにボールが出ます。スローインから日本チャンス、上昇時から七海、
アンカラドームも清水さんやっぱり激しい試合にこれなりそうな雰囲気ですね。まあ当然そうでしょうね、はい、韓国側もかなりプロの若い選手を揃えてきてますのでそれほどでもないかと思われたんですがまずは日本側のスターティングイレブンここでご紹介しておきましょう。日本チームホームです。今度こそ韓国に勝つ炎のキーパー川口義勝 A マッチ96試合目井原正美ハンマーヘッド見物です。小村則夫左のえぐりチャンスをつかめ道木世界に届けミニラの大竹に中村忠ゾーンプレスの申し子クールボランチ山口ピリリと辛い日本の鉄人本田康人新代表いきなりスタメンです。つなげ勝利のスルーパス中田秀俊変幻自在の左足七海そしてなくてはならない数三浦和義そしてツートップもう一人はエースのジョー城昌司がスタメンです。以上が日本チームのスターティングイレブン。さあそしてサブスティチューションはご覧のようになっています。初代表に選ばれました下平それから平野もベンチそして西澤も出てきたら注目です。9番の選手もし出てきたら注目していただきたいと思います。率いるのはもちろん鴨州監督その隣には岡田コーチもいます。場内は城昌司コール日本のチャンスがついていますので韓国側のスターティングイレブンは後ほど紹介しましょう。スローインは中村忠中田が叩く背負いながらカズカズ2人作る新天をここまで下がっています。補助運見送りました。なおも日本ボールのスローインです。カズやはりカズには木村さん相当警戒というんでしょうかね。あもちろん、ね、韓国の選手ほとんどの選手知ってますからね、はい、しかしそんな中で中田がこの右に入ったということでどんな風に日本チームが攻撃を組み立てるか。本田からカズが行った。そしてこれはゴールキックに変わります。さあここでそれでは韓国側のスターティングイレブンを紹介しましょう。韓国です。韓国のイギータことキムボンス天性の読みが武器です。リベロのキムサンフンハードマーク守りのリーダーベテランのチェ・ヨンイルです。ここ一番に頼もしいファイターイミンソンゴールドヘアをなびかせて司令塔のシンテヨンです。そしてチェムンシク芸術的なボールキープからの攻めは脅威です。ソジョンボンアメリカワールドカップでも大活躍言わずと知れた名選手そしてユーサンチョルミドルも武器です。左のウィングバックに入ります。そしてコショウン韓国の国民的英雄 J リーグセレッソでもおなじみです。チェソンヨンアトランタオリンピック予選でも食らいつく闘志を発揮しました。そして2トップのもう一人はパクトンハ昨年度の K リーグの新人王です。さあ日本チャンスなかなかボールをキープしている。冷静に左のオープンスペースに出す真波と清水さんこのつなぎはどうですか。いいと思います。中田君ね、まあ、最初のゲームなんですよね代表では、はい、まあ、でも普通に堂々とね落ち着いて今のプレーでもそうですねよく方向見てますよね、はい、こういう人が一人入ることで2枚できたんですよね、そういう意味じゃ非常に楽しみですよね。さあフリーキックのチャンスを得ました日本です。今映っているのはチェ・ヒョンギル守りの要キャプテンマークをつけています。さあ日本この位置のフリーキック直接狙うのはどうでしょうか。距離で言いますと30メートル近くあるかもしれません。カズが入れた中央で張っていたのは中田そしてさあ今度は韓国庄司が踏ん張りました。手元の時計で前半のまもなく4分40秒という時間です。今のも中田君からですね、はいはい、さあこの位置からということでここはやっぱり木村和志さんに伺わなきゃいけないでしょう。いや七海と今和志が構えてますけどね。そうですね後ろに中村忠志がいます、まあ、この辺は七海がニアサイド壁越しに狙ってもいいと思いますけどね。七海の左足か和志の右足か左足の方がいいでしょうね。カズが蹴った壁越し惜しいところ、まあ、狙いとしては良かったですね。今キーパー左に一歩動いてましたからね。壁7枚の上、まあ、セオリーといいましょうかゴールの上隅のキーパーが届かないところを当然狙っていたわけなんでしょうか。
さあ先ほどご紹介できなかった韓国チームの監督です、チャ・ブンクンさん。もしかするとこの選手たちよりもこの人の方が韓国でもあるいは日本のファンでも有名かもしれません、ね、ブンデスリーガで10年プレーしまして、はい、そして今年から韓国チームを率います。今日は左サイド道木です。チャ・ブンクンさん、ブンクンさんが監督になってから、はい、まあ、15戦ぐらいやってるんですけども、そうですね、ま、1回しか負けてないですよね。11勝1敗1引き分けというのが、はい、チャ・ブンクン体制での韓国代表の成績、ものすごく成績がいいですよね、はい、スローインはチェ・ソンヨンから、韓国の攻め、シン・テヨン、ボールをカットは山口、そして中田がどちらへつなぐ、ソ・ジョンウォンを振って、さあ、そして山口、倒されながらもという感じ、韓国ボール、ソ・ジョンウォンはここまで下がっています、そしてシン・テヨン、3バックの要、キム・サンフンにボールを返します。青島さん、はい、日本サイドです、吉田さんですね、どうぞ、これまでにも中田のディフェンス面でのいいプレーが3つありましたよね。おお、はいはい、その度に岡田コーチからよしよし中田いいぞと声が上がっています。そうですか、で試合前の日本代表は、まあ、これから戦う選手だけが感じ取れるなんていうんですか、日韓戦の前の独特の緊張感に包まれていましたが、やはり投手を90分切らさないさあ中田からクロス、これはどうか、しかし中央へ、これは反応できるか中田、いやその向かいにいるんだ、しかし本田が前に出ている、これをカットしたのは韓国、しかし後ろからもう一度今度大村飛び出した、冷静にすぐ後ろへ戻ります、韓国ボールになります。今のね、素晴らしいパスですね、素晴らしいスルーパスですよね。そうでした、さあチャンス、しかしここは冷静に15番のユサンチョルが見ました。そしてシンテヨン、補助も上がっていくぞ、大村との激しいぶつかり合いになりました。そしてここでも韓国ボールです。青島さん、はい、一方の韓国側なんですけれども、昨日は1時間ここ国立で練習をしました、はい、今日はちょっと遅め6時過ぎにスタジアムに到着しましてね、その到着した時選手は笑顔だったんですが、ユニフォームに着替えてから顔つきが変わりました。チャ・ブンクン監督はたった一言、フリーシュートチャンスだ、今のはチェ・ムンシク、はい、チャ・ブンクン監督はたった一言、我々は勝つためにやってきました、それだけですというコメント、韓国チーム気合十分です。今のプレーでも見られましたね、少しあのチェ・ソンヨンの釣られましたね、チェ・ソンヨンから一旦ヘッドでつないで、最後はチェ・ムンシク、はい、センターバックの裏側に入られてるんですけどね、ボールに釣られましたね。いや、日本側にとってみれば怖いプレーでした。これがあの韓国 の、 あの攻撃得意なプレーですよね。なるほどね、コースプレーで入って、はい、第3者 の、 あの第3の動きっていうんですかね、そこに入ってくる、やはり気をつけたいですね日本は。そのあたりは十分に日本に誇りますセンターバックコンビ、マリノスの井原と村も当然承知の上でここに臨んできてはいると思うんですが、あの2トップですんでね、はい、それを受け渡さなきゃいけないんで、あ、なるほどね、はい、あ、1人あの前に動き出されるとその裏が開くっていう、その怖さですね。今バックホンハが真ん中に張っています、そしてコ・ジョンウンも今前に張っています。韓国フリーキックのチャンス、手元の時計で間もなく前半の9分になろうという時間です。シンテヨン、そしてチェ・ソンヨン、もう一度スローインに変わります。ソ・ジョンウォンも前の方に上がってきました。そのソ・ジョンウォンにボールが出る、これは道木とそして本田がついて日本ボールにできるか、七海から上昇地、そして韓国ボールです。日本側の応援団もすごいんですが、韓国側の太極拳を持ちましたサポーターも場内の音、あのチャンチャンチャンというあの鐘ありますよね、名前忘れてしまったんですが、はい、あの音が聞こえてくると、はい、あのドラの音がいかにも日韓戦という雰囲気がしてまいります。こちらがそうですね、青いボンボンを振っているのが日本側のサポーター、大勢もちろん来ているんですが、手前側の太極拳が画面の左側見えます、こちらが韓国側のサポーターです。さあ今ボールは川口のところから2番に出されて山口、手元の時計で今前半の10分を経過したところ、日韓戦通算55度目の対決です。一気に前線へ、七海こちらに来ている、さあそして振ってワントラップからシュートが中央に風がいる、
今のは中村忠史からカズへのプレー。さあ一方チャンスはコジョモンからボールが出る。さあそして一旦叩いてもう一度コジョモンだ。さあこれは中田のディフェンス、しかしまだ韓国ボール、まだ韓国ボール、ソジョンウンのところにボールが出る。ソジョンウン懸命のマークは道木。さあそしてチェソンヨンからもう一度ルックアップからクロスを入れる。さあそしてヘッド、オムラが勝った。さすがですね、あの辺はね、オムラ君ね、ハンマーヘッド、オムラが今未然に防ぎました。チェムンシクですね。一気にまた日本の陣内、韓国陣内に日本ボールで攻め込んでいきましたが、スローインは韓国ボールです。今中盤ではあの中田君と七海君が右と左のポジションを変えてるんですよね。変えましたね、はい、意識的にやってると思いますよ。あ、なるほど、はい、約束事として、はいはい、いろんなバリエーションをこれから増やしていこうという、そういう部分がよく見られますよね、今のところね。チェムンシクのボールが擦りました。日本ボールすかさずなる。しかし新天運がすぐ詰めた。中田からボールを奪い取ります。向こう側チェソンヨンでしょう。さあそして前に張っているのはまたチェムンシクかソジョンウンが前にいます。そしてパックンハ、いいさあ中田、はい、中ボールを奪った。さあそして風が走り込む、押し込まれそう。キーパーキムボンス、非常にいいところ目指しますね。中田君今のも自分がボールをカットして、そこから一気のスルーパスですからね。それもかなりあの遠いところ見てますよね、はいはい、今左サイドプレーしましたね、いつもですと七海が左で、はい、そして、まあ、中田が右ということなんですよ。そうですね、今までは森島がプレーしていた位置に入るということなんでしょうか。随分韓国は木村さんあれですね、ゆっくりゆっくりとあんまり前線に一気に行きませんね、うん、今日本チームが引いてますからね、はい、その辺はゆっくり落ち着いて回してると思うんですけど、やはり韓国の場合、はい、ボールをカットした時の前へ出るスピードっていうのは速いですよね、はい、ですから全体のスピードではなくて、チャンスの時のそのピュッっていう飛び出しですか。そうですね、はい、まあ、ちょっとあの日本チーム気になるのは、中田と七海がポジションチェンジした時 の守備になった時のバランスがね、ちょっとねポジショニングが悪くて、特に中田のサイド疲れてる場面がかなり出てきてるんですよね。さあそしてこれも見ていたオムラです。タッチングです。今のはいいかもですね、オムラはね、はい、ロングスローをこれは狙うんでしょうか。サンチョルから、これは本田が奪い取った。本田左が振ってカズのところ、いいボールでした。道木上がる、ちょっとドリブルが長くなってしまったか。チェソンヨンとの争いになりました。サンフレッチェの道木、山口から七海下がって受けた、足を出した新手ヨン、しかしもう一度七海。さあそして、うん、今の中田七海のプレー、これは木村さんにも伺いましょう。そうですね、今 の、まあ、スピードに乗って七海出ていったんですけどね、最後中田のパスが少し大きくなった分、でも狙いとしては良かったですね、タイミングは合ってますよね。今画面でもご覧いただいてますが、清水さんどうですか今のプレー。そうですね、相手がやはり 3-5-2 ですので、はい、背後にはスペースあるんですよね。ですからああいうワンツーといいタイムでやれば効くと思います。お互いその上がっていった背後、まあ、当たり前といえば当たり前なんですけれども、その一瞬のスピードある飛び出しで攻めていこうという、どうもこれはシステムは違っても両方とも同じ考えのような感じなんですか。まあ、そうですね、まあ、特に韓国の場合は2トップを3バックで抑えてますから、はい、2列目から出ると割りがチャンスになりますよね。はは、川島さん、はい、吉田さんどうぞ。今そのあたり鴨監督から中田本人にそういう指示が出ました。あ、ちょうど今中田はね、背後ついて飛び出していけという指示が出たようです。あ、そうですか。今中田はちょうど日本側のベンチの前、そこで鴨監督からこういう指示があったという吉田アナウンサーのリポートです。あ、そうでしょうね。オムラ、コジョンウン、パコンハからユサンチョル、中田奪う、一旦井原に返します。そして道木へ、オープンスペースへ。さあ前はジョーと中田、2人ともスタンバイ整った。七海が走り込んで受けた、カットされた、チェソニューにカットされました。さあそして一気に韓国ボール、これは気をつけたい。井原よく見ています。うん、井原いい読みでしたね。再び日本ボール、道木の上がり、道木のクロス、イミンソンのヘッドで返します。クリア、またなおも日本ボール。もう一度井原から道木へ、ダイレクトで七海へ、そして本田へ。
そして山口がよく見て、さあ中田から、うん、これはオフサイド、うん、中村忠史ですが、これはオフサイドを取られました。まあでも中田本当に相手の嫌がるところをよく狙ってますよね。そうですね、まあ、どちらかというとその J リーグなんかでもこのミニラこと中村忠史選手というのは守りの方で評価されがちな選手なんですけども、今日のこのプレーはどうですか。まあ、あの今のつなぎなんか非常にいいと思うんですよ、はい、左サイドの道君、それもサイドバックですよね、左サイド、でそこから展開して右サイドの中村が飛び出してると非常に大きいですよね。グラウンド広く使ってますよ。そうですね、はい、そんな感じがしますね。前半の手元の時計で16分を経過したところ、日韓戦55度目の対決です。またゆっくりしたボール回しは韓国チーム、ユサンチョル、キムサンヒン、そしてチェヨンイル。そして中田、山口、本田、この辺のつなぎ非常にいいですね。前には2人ともいるぞ、ベテランのチェ・ジョンギルを続いてケアをします。そしてチェ・ソンヨンから、もう一度チェ・ソンヨンのところ、斜めの必死の守り、中田後ろからのチャージ、ファウルは取られません。なおも韓国ボール、補助門一旦叩いて、チェ・ソンヨンが真ん中に上がってきています。またゆっくりしたボール回し、日本のプレッシャーが非常にいいんで、あの前にボールなかなか突っ込めないんですよね、韓国がね、今のところ。その通りなんですよ、監督の方からもね、はい、早くボールを出せ出せという指示なんですが、なかなか前の方にボールがいかないですね。はは、遅い攻めはそうすると松井さん、あれですか、あの監督の指示とかそういうわけではないんですね。ないんですよ、前の方にボールを出せというふうな指示が出ています。というのが韓国サイドを取材をしています松井アナウンサーのボールです。さあ日本ボール、オープンスペース、また中村忠史、みんなの攻め上がりだ。日本ボールのスローイン、非常に味のあるパスしましたね、今のも素晴らしかった、ね、さあここから、ここから中村選手、山口からこのパスは少し長い、しかしディフェンダーちょっと混乱していると、韓国日本チャンスかもしれない。新低音が下がって前線に大きく蹴り出しただけ、ヘッドで返します川口、人一倍対韓国戦には思いの強い川口をしかせます。三木、本田、縦の鋭いパス、あこれは取られた。さあ一気に韓国の攻め、イミンソンからチェイシング奪う、あっさり奪いました中田。山口から、さあ井原、そして攻め上がっている三木、中央には3人いるぞ、これは中央ヘッド、そして名波ヘッド、クリア小さい。さあ日本、本田から高いところヘッドの応酬、これはキムサンフンが大きくクリア、井原よく見ていた、しかしまた日本ボール、いや韓国ボールだ、スライディングは本田、三木がワントラップして冷静に周りを見渡す、そしてバックパス、ペナルティーエリアの外に川口、中村忠史、山口から中田、中田がボールを持つと中盤の選手が2枚スッと寄ってきます。本田からカズへ、カズが倒されてここでフリーキック。さあこのセットプレーはちょっと大事にしておきたいですね。まあ、この辺落ち着いてやっていいんじゃないでしょうか ね、まあ、距離ありますから。今オムラが上がってきてますね。上がってきましたハンマーヘッド、結構この人の得点貴重です。来ましたね、はい、うん、さあ中田シュートディフェンダーに当たる、もう一度ヘッド落ち着いている。さあカズ、カズオーバーヘッド、このディフェンダー、さあそして待って、このボールはどっちだ、山口が競っていきました。そして小村のヘッド大きく上がった、カズが競り合う、そして斜めが落とす。さあそして向こう側で1対1の状態は中田だ、そしてカズ
カズが中央へのクロスボール、まだヘッドホームラン。そしてもう一度中村忠、もう一度中村見せてバットアップシュート、クロスバーの上、中村忠のシュート。この放送は国立競技場からお送りしています。0対0です。日韓戦、手元の時計で前半の21分を経過しました。依然として0対0、しかし日本いいチャンスがついている。しかしここは韓国の攻め、さあ中央にボール、サイドチェンジも素晴らしい。とりあえず韓国側ディフェンダーはタッチの外に逃れたという感じです。サポートしてあげないといけないね、これは。来ませんね、逆サイド空いてますけども、とりあえず道木のところ、はい、三原から大きく前線へ。これはしかしディフェンスよく見ています、イミンソン。上昇にイミンソンがつく。やはりあの大きい選手日本にいませんからね、長いパス、特に頭への長いパスはなかなか通用しませんからね。なるべくサポートを早くして、ボールを早いタイミングでボールをつないでいかないと苦しいと思いますよ。数2対1、これは韓国ボールになってしまいました。韓国のディフェンス陣もあれですね、身長180センチ以上の長身の選手がこれだけ怪我人が続出で、あの層が薄いと言われていながら揃ってますからね、はい、さあシュート、山口のミドルシュートですが惜しくもポストの横を越えていきました。依然として0対0。この放送は国立競技場から3分30秒経過、東京国立競技場日韓戦、今韓国の攻めの状況になっていますが、さあ中央にクロスボール、ヘッド競り合い、これは勝っている。さあそして落ち着いてクリアをしよう、そしてチャンスにつなげよう、道木からパズ、ハーフウェイラインのところ、はい、こういうくさびのパスはいいんですけどね、はい、中田、さあミニラが上がっていった、中村忠、さあそして上昇寺のところを狙っていった、これはどうだ、上昇寺、イミンソンがマーク、パズに返す、そして山口が近くにサポートに来ているが、サイドを変えて中村のところにはパスが通りません、コジョンウンです。この後は、さあコジョンウン、そうですね、はい、ぶつかっていった山口とコジョンウンですが、これは韓国ボールになるようです。セレッソ大阪コジョンウン。川島さん、韓国サイドはね、チャブンクン監督がもう試合の最初からとにかく早くボールを回せ回せ回せというふうな指示が出てますね。はは、そうですか。ジョーが返して、そして前線に走り込んでいく中田から本田が上がってきた、本田が上がってきた、そして山口つながっている、スカーカズ、ちょっと空いてますよ、中田落ち着いて見ている、前中島3枚、さあバウンドしたボール、キーパーコントロール、しかしタッチ、キムボンスヒヤッとしましたが、なんとかその場をしのいだという感じ。日本側のオフェンス3枚入っていました、カズとジョーと、そしてナナミもこれ加わってましたね、はい、今のシーンもう一度、 いいボール入れましたよ、キーパーにとっていやらしいボールですよね、これカズもまさかというところにボール来たもんね、慌てましたよね。しかしこの数の充実感あふれる表情、怪我でちょっと選別は離れていましたが、この代表戦、そして大事な日韓戦には戻ってきました三浦知良、カズ何かやってくれることでしょう。さあそして韓国大きく前線に、シンテヨン、これはあっさりと中村、山口から中村、中田はタッチライン沿いギリギリのところ、中央7、サイボン打てるぞ、中村、さあそして上昇寺、反転、七海上げた、無理やり上げた、オーバーヘッド、上昇寺の素晴らしいオーバーヘッド、もう一度ご覧いただきましょう。非常に意外性あって面白いですね、いいアイデアですよね、このパスが良かったですけどね、並び込んでね、まあ、これはね、ボールを当てるだけでも難しいプレーですけどね。さあ一発でチャンスだったか、
んとかしのぎました。今の場のオーバーヘッドというのはあれですね、去年 のマレーシアのアトランタオリンピック予選決勝の日韓戦のね、あのすぐ返した得点を思い出してしまうんですが、日本側にも韓国側にもあのアトランタ予選で戦った仲間がそれぞれ A 代表に入って成長して入ってきています。さあ新天のところにボール、どこへ出す、ハーに振った、さあヘッド、これはなんとか日本道木がよく触りました。さあしかしコーナーキック、韓国のコーナーキックはこれが2本目ということになりますが、チェソンヨン、ちょっとミスキック気味、ファウルキャッチ、いいディフェンスですね、判断もいいです。さあ一気に行け、山口が上がっている、その山口のところにボールが出る、そして反対側には上昇寺、1対1、抜くか、山口抜いた、そして中央へヘッド、間に合わない、ちょっとカストはタイミングが合いません。チェヨンイルから少し韓国の攻めも先ほどまでと状況が変わってきましたね。しかし一瞬、先ほど木村さんも言ったけど、ええ、一瞬の怖さありますよ、一気に切り裂くスピードは持ってますから、ええ、それと長いパスですよね、日本課題に挙げられているサイドからの非常に長いクロスボールに対する守りというのはちょっとまだちょっと不安な部分はありますからね、それは十分気をつけた方がいいと思います、監督サイドから見ると予想以上に日本が早いという印象があるようですね、なかなかそれに追いつかないような感じが しているようです、はい、そうですか、それぞれ その特に2列目からの飛び出しの速さに警戒をしなくてはいけない、あとはそのロングボール一発に警戒を当然しなくてはならない、コ・ジョンウンが中村忠史と1対1打ってまだキープしています、コ・ジョンウン、さあそしてシンティオンにボールが出る、一旦叩いてワンツーの形になった、シンティオン自分で行くのか、さあコ・ジョンウンがスライディング、この投資道木、そして一旦ボールを川口にバックパスです、これここに早くサポートしてあげないと苦しいですよね、カズにはチェ・ヨンギル、はい、マーク厳しいですからね、この人はニックネームが、まあ、韓国語日本語に訳したのは何なんですが、手錠足錠というそのぐらいのハードマークを見しているというベテランなんだそうです。さあこれはハンドですね、ハンドリングを取られてしまったようです、はい、ソジョンも。国立競技場本当に満員になりました、応援合戦もヒートアップ、さあそんな中中村魂無理やり奪った感じ、コ・ジョンウン、そしてキム・サンプンからユー・サンチョン、少しずつ少しずつ前に攻め上がっていくというそんな意思が見えるんですが、チェ・ムンシクのボールはこちらに終わりました。韓国というチームはまあ一応352ではあるんですけども、かなりポジションチェンジも頻繁にやっているんじゃないですか、これ。そうですね、わりかし流動的に動きますね、トップ以外は、はい、岡田コーチが先月の23日に行われました北京での韓中定期戦ですか、はい、あれを見た時の印象を話してくれたんですけれども、なんでもそのまあ352というよりは3-4-4だとか、やっぱりその流動的になってくるという、はい、そんなことを言っていました。ここからの組み立て直しての攻めに警戒しなくてはなりません、日本イレブン、チェ・ヨンイルから1対1でマークしていますが、井原のカバーリング、韓国ボールのスローインです、手元の時計で前半の30分をすでに経過しています、日韓戦依然として0対0、中田ついてますよね、このボールはゴールラインを越えていきました、はい、青島さん、はいはい、早速韓国サイドと動いてきました、コ・ジョンス選手が入ります、ね、今映ってますよ、14番ですね、はい、今チャ・ブン君監督と何やら話をしています、ついに出てきましたかコ・ジョンス、この人は78年10月30日生まれ、今年で19歳という非常に若い選手なんですけれども、出てきたらこれ楽しみな選手というか、日本側にとってみたら驚異的な選手、まあ
私も見たかったんですよね、若くて将来韓国の星スタート呼ばれてますからね、何か関係者によると、はい、ちょっと腰を痛めてるっていうらしいですね、スターティングイベントには名を連ねていませんけれども、さあ果たしてゴジョンスこれ誰と変えてくるかも注目なんですが、さあカズが無理やり上げた、これはキーパーいいボールになりましたね。まあでも少し中に詰めてる選手がね、詰めきれなかったという、どうもこれ今ゲームメイクをしていますシンテヨンと変えて中盤真ん中、まあ、コントロールタワー的な位置にこのコジョンスを入れようとしているようです。それと中田君と七海君へのマークという部分じゃ非常に混乱してますよね、韓国の。あまりこれだけフリーにしてくれるということを考えてなかったですから見てて。なるほどね、はい。これはオフサイド。この間にメンバー交代、しかし早いですね、30分前半の30分。そうですね、はい、まだ手元の時計で32分30秒という時間帯なんですけれども、新手業もまあちょっと怪我の状況が良くないということもありまして、フル出場できるかどうかなんていうことを昨日言っていたんですが、このコジョンスに代わりました韓国チームのコントロールタワーです。さあこの若き14番が果たして伝統の55度目の対決日韓戦でどんな若々しいプレーを見せてくれるんでしょうか。日本サポーターは上昇時コール、今度は逆に日本がなかなか前に行けないという感じ。今もう全部引いてますからね。そうですね、ユサンチョルがクリアしたボールはタッチ割ってますね。割りましたね、はい、日本ボールのスローインです。ソジョンゴ、これは冷静にさばきました。本田康人、そして大村、大村そのまま上がるか、山口、七海はまた右にポジションを変えた、中央で山口、中田が張っている、その中田、さあワンツーの壁になった、さあ山田、山口、そして上昇シュート、また、これはヘッドで韓国ディフェンダーがなんとか逃れた感じですが、クリアが小さい、続いてます、山口まだキープした、さあそして中村忠史、本田康人、この間ゴールを決めた、さあ打つ、ちょっと力が足りませんでした、キーパーのところにワンバウンド。先日の一次予選5番ラウンドで代表初ゴールを決めた本田康人だったんですが、ちょっとこのシュートは力がありませんでした。今の攻めのシーンを振り返っておきましょう。今ここで受けてタイミングを測って本田康人のシュート、韓国がボールを支配しています。イミンソンからコジョンウン、コジョンウン、ナナミのスライディング、さあこれがコジョンス、中田との若きミッドフィルダー対決、ボール奪った上昇寺、あっと近いところ、しかし中田やっぱりこの男冷静です、不言実行の男中田、中村忠史、中央へ、これがチェソンヨンか、さあそしてソジョンウン、ナナミが奪う、相手のミスをすかさず奪った、さあそしてこれいいボール、中田、中田のシュート、決定的なチャンスはゴールポストわずかに左、中田英寿初代表初スタメン、しかしこの強心臓、素晴らしいプレー、今ここでね、七海が一瞬溜めてうまくタイミングよくね、中田が入ってきたんですけどね、もしかするとキーパーキムコンスちょっと触りましたかね、触ってないですね、判定見てもね、ほんのわずかですよね、本当に今場内にも同じ映像が流れていまして、ため息が漏れたのが思い出したと思います。さて韓国のゴールキックからスタートということになりますが、少しどうでしょう、キム・ボンスを中心に、あるいはディフェンスリーダーのチェ・ユンミルを中心に、どうなんでしょう、マークのこれ確認をしたということなんでしょうか。先ほど言ったんですけども、やっぱり中田君と七海君のマークポジション変わったりなんかしてますので、わりかし混乱してるんですよね、うん、ですからその時にボールをカットされて逆にワンツーを食らってるっていうのが今の現実ですからね、おそらくはそういった確認もお互いでしていたんではないでしょうか。今の時間です。さああとこれは一気に上がっていった、ユサンチョルがボールをカットしてコジョンウンからコジョンスをスルーして、さあチェムンシク、トマイの選手はこれはファウルを取られました。ホンダ
今のは21番のパコンファ、去年の K リーグ新人王です。なんともいない位置からのフリーキック、正面やや左、30メートル強あるかもしれません。ユサンチョルと、それから右側で先ほどご紹介した途中出場のボジョンス、まだ18歳です。ユサンチョルがちょんと上げた、これはディフェンスが見ています。三原の冷静なディフェンス、しかしまだ韓国の支配。ユサンチョルからボジョン軍です、ね、中田もすぐディフェンスに寄ってくる。中田、さあそして中村から山口が受けて、もう一度中田、さあサイドを変える。今ソジョンゴンも奪いかけたんですが、本田から縦のパスはカズ、さあカズがいいボールを出した、折り返しはできません。本田とチェソンゴンとの競り合いからボールをもう一度奪い返しました。カズ前を見ている、前を見ている、中田に出す。そしてオムラがボールを持ちながら上がってきた。右の中村忠、そして山口、そうですね、ここにつないで慌てないでサイドに開いていったところですね。ボランチが広く前を見ています、はい、道木、道木、メイントから抜くか、道木上げるぞ、キーパー。国立競技場は依然として0対0が続いています。まもなく39分に差し掛かります。東京の国立競技場超満員です。注目の日韓戦、依然として0対0が続いています。さあ前半残り時間があまりなくなってきましたけれども、韓国チームはシンテヨンに変えてコジョンスという若い選手を入れて、これはどうでしょう、流れを変えてくるということでいいでしょうか。そうでしょうね、やはり怪我もあったかもしれないですけど、非常にまだ動きが鈍いというんですか、発動力が非常に少なかったですからね、まあ、そのなんて言うんでしょう、起爆剤というか、はい、触媒にしようという考えなんでしょうか、はい、着中村忠、流すようにしてジョーのところを狙ったんですが、ディフェンダーに阻まれました。さあ上がってきているぞ、コジョン軍です。韓国のボール、ここまで非常に日本のチーム非常にいいんじゃないでしょうね、敵がね、非常にこうスムーズにプレッシングかけてますし、ボールもよく左右に開いてますしね、はい、そのやり方をとにかく変えない、プレッシングサッカー、自分たちのやり方で勝ち上がっていくんだという、まあ、これが鴨監督以下アリレフンのみんなが考えていることということになるんでしょうけど、木村さんはそのあたりどうお考えですか。今日の試合を見る限りではね、まあ、プレスも効いてるんですけど、このボールさばきっていうんですかね、はい、特に中田七海のところで本当に落ち着いてね、よくボールが動いてますよね、そしてサポートもいいですよね、まあ、ですから初代表入りということをもう一度確認しておきたい背番号8、中田英寿なんですけれども、そうすると彼が入ったというのはかなりこれから先ワールドカップに向けて戦っていく日本には大きな材料ということになってくるんでしょうか。今日の試合を見る限りは非常に効いてますよね、本当にディフェンスでも効いてますしね、まず強引な突破もファウルは取られません。こういう飛び出しは一応気をつけましょう。小村がよく張っていました、大きく前線へ数、しかし長身のディフェンスに阻まれます。道木、2人寄っていく、コーナーポストにはスライディング、これいいプレーですね。今のは2番のキムサンフ、あと奪われた、チェムシク、そしてバックオフのところですが、これはボールカット、七海から道木へ、山口、面白いボール、カズから山口へのスルーパス。木村さん、このスルーパスのイメージ、今のはどうですか。いや、今のはあったんですけどね、山口がねちょっと関係なかったのも、まあ、パスも強かったんですけどね、まさかと思った。そうでしょうね、なるほどね、ちょっと感じてればね、ここでね、いいボールでしたよね。あ、やっぱりそんなような表情を今してましたね、山口はね。
から見てるんですね、やっぱりね、中田君ですけどね。そういえばすいません、試合に夢中になっていて審判団ご紹介が遅くなりましたが、主審はタイのアンプラサートさん、副審がタイのクイドムさんとラソロエンサックさんという3人のいずれもタイの審判団でこの試合コントロールされています。今映っていますのが主審のアンプラサートさんです。さあ手元の時計はもう間もなく前半の42分30秒。どうですか、ここまで単純に激しい試合というだけではなくて、そのたっぷり見どころのある、どう言ったらいいんでしょうかね、日本にとっては非常にこう、はい、この思い通りの試合展開していると思いますよ。フィニッシュ以外はホジョンスのロングスロー、ヘッド一打がかっている、ヤオムラがかっている、さあシシコが抜かれた、2人行った、2人がホジョンスへ、もう一度ホジョンス、このボールキープ、山口との1対1も堂々としたものです。これが18歳のホジョンス、現在は K リーグのスモン・サムソンの所属です。本当はジャブンク監督はもっともっと若いメンバーを出したかったらしいんですけれども、いろいろ例えば東アジア大会ついこの間終わったばかりの、あちらの方に学生選手を取られてしまったりということもあって、それほど思い切った若返りということにはならなかったようです。まあ、それともう来週にもあの第2戦待ってますでしょ、そうなんですね、はい、ワールドカップですから、そうは猶予はないというかね、ちょうど1週間後の今日が地元のソウルでワールドカップ1予選の、まあ、第2ラウンドといいましょうか、はい、ホームの試合が2試合あるという韓国チームです。日本ももう本当に間もなくですからね、来月には日本ラウンドを待ち構えています。中田後ろを振り返りながらヒール、心にくいヒール、さあ斜めから上昇寺、バッティングができませんでした。イミンソンの素晴らしいタック、なかなかこのイミンソンに上昇寺仕事をさせてもらえていません。本田前には数1枚、ディフェンダーを消化立ち、本田が自分でスルスル上がって、ななみさあ、ちょっとこの攻めは噛み合いませんでしたね。手元の時計でもうあと20秒ほどで前半が終わろうという時間帯、日本対韓国戦、通算55回目の対決、国立競技場では9年ぶりの日韓戦ということになります。ジェムンシクがついて、わりかし韓国の方向も非常に深く守ってるもんですね。そんな感じですね。このヘッド競り合いはホイッスルはありません。なかなかスペースを見つけられないんですね、はい、倒れ込んだのは上昇寺、引き気味引き気味なんで、中盤と中盤の睨み合いという格好が長く続いている今日の試合です。ホジョンウン、上昇寺、中田英寿、さあ前と海は勝田七海、自分で打つ、このヘッドを狙う七海、さあ前半ロスタイムに入ってすでに40秒経過、なかなかどちらも思うように奪えない、七海シュート、グラウンダーキーパー、詰めていった上昇寺ですけれども、七海のシュート、ちょっと足元に入っちゃいましたね。そんな感じですね。どちらもそれなりにチャンスとなるシーンを掴んでいるんですが、結局前半戦は両チームともゴールマウスをこじ開けることができませんでした。伝統の日韓戦は前半戦45分を終了して0対0、このままハーフタイムを挟んで後半に、岡田コーチが、ね、J リーグ始まってからかなり注目してましたからね。あ、そうですか、はい、さあ日本チームの少し遅れて赤いユニフォーム、韓国のイレブンがやはりピッチに姿を現しました。前半は0対0で折り返し、しかし先ほどのデータでもお分かりの通り、日本イレブンかなり攻めています。あとはですから先ほど福田さんも言った通りフィニッシュということになってくるんでしょうか。韓国側もメンバーチェンジがあったようですね。
ですね、キムテヨンが入るということですけども、誰と変わるのかな、チェムンシュクと変わるんでしょうか。後ほど分かり次第お伝えします。さあ、円陣、日本チーム、そして韓国チーム。初対戦以来、日本の9勝32敗13分け。日本国内に限りますと4勝11敗5分けという伝統の日韓戦。1954年の初対戦以来、50、今日が5戦目ということになります。中田英寿、初代表ながらスタメン、いいプレーを随所に見せています。韓国チームはですね、おさらいしておきますと、10番のチェムンシュクに代わりまして13番のキムテヨンが入りました。ディフェンスの選手ということなんですけれども、これがキムテヨン、そうすると清水さん、やっぱり多少守り固めという意思なんですか。いや、多分中盤の選手を誰かをマークするというような意味合いで入れてると思うんですけどね。なるほど、はい、後半のキックオフ、伝統の日韓戦55度目の対決、後半は果たしてどんな熱い戦いになるんでしょうか。それにしても後半から投入の西澤ね、はい、ちょっとこれ楽しみですね。非常に楽しみですね。今その西澤とイミンソンが競り合いながらボールがタッチを割ったところです。背番号9、西澤、はい、割りかし大きい割には非常にバランスいいし、非常にテクニック持ってますしね。で、カモさんが言うように非常にクレバーな選手だということを言ってましたね。あ、そうですか、はい、若い割にですから中田君に相通じるものがあるんじゃないですかね。まあ、記者に対しては鴨監督というのは選手個人個人の評価は一切しないという態度を貫いているわけなんですけれども、清水さんもそんなこと言ってましたか。鴨監督、やはり代表ですからたくさんの練習できませんのでね、はい、ですから言葉である程度のいろんなことを言ったことをすぐ理解できるいい選手だというようなことを言ってました。1976年、昭和51年6月18日生まれのまだ20歳という西澤明憲がピッチに投入されました。さあ、そして日本の攻めはどう変わるのか。右からの攻め上がり、ファーでヘディング、中田、西澤この決定的だったんですけどね、決定的なチャンスをちょっとこう浮かせてしまった、そんな形。いや、これいいんですよね、揺さぶるっていう意味じゃ非常に大きなバックを揺さぶってるんですけどね、まず中田、西澤ですね、はいはい、パーフェクトな、ちょっと力んでしまいましたね。木村さん、やっぱりこう初めての代表のこのフィールドっていうのは普通の気持ちじゃないんでしょうね。まあ、そうでしょうね。そしてこれだけのファンの前でやるっていうことは本当に大変ですよ。いきなり5万人以上のフィールドです。実は西澤にとっては昨日の練習が初めて踏む国立のピッチなんだそうです。そうらしいですね、はい、初めての国立ですからね。伸び伸びやってもらいましょう。さあ、韓国のセットプレー、フリーキックからのリスタートになります。グラウンダーのボール、ちょっとミスキック気味、コジョンを当ててきました。コジョンス、前半の途中から出場。ミチキファウルを取られました。この位置からのフリーキックはちょっと木村さん、いやらしいですね。そうですね、十分狙える距離でもありますからね、はい、こういうところで清水さん、やっぱり先々強いところと当たっていくためには、はい、この辺りの守りからの一連のプレー大事にしなきゃいけないですね。そうですね、特にサッカーの場合、決定的なチャンスを逃した後のプレーというのはわりかし危ないですからね。そうですね、つい気を抜きがちなんですが、はい、ここはきちっとしておいた方がいいと思いますよ。壁は4枚プラス1、いつでも飛び出せるぞ。コジョンスが蹴るのか、フェイントをかける、ちょんと出してコジョンス、クロスバーの上、浜口は悠々と見送った。18歳のコジョンス、両チームとも若い力が非常にここいいですね。壁4枚のその日本から見て右側のところ、背番号7、本田がいつでも飛び出して食らいついてやるぞという、そんな気合がね、コジョンスの方にも襲いかかったんでしょうか。後方から蹴るの山口、七海からそれに反応して、さあ、道木、コジョンスと1対1を抜いた、さあ、このボール、落ち着いてクリアはイミンソン。でも道木も非常に積極的でいいですね。さあ、日本は後半これが初めてのコーナーキック、そうか、前半もなかったですね、はい、これが初めてのコーナーキック、ショートコーナーになった。まず追いかける、このボール面白いぞ。さあ、トラッピング、ちょっと苦しい体勢になってしまいました。
中村忠は守りでもきちんと守っています。いいところに張っていました。カッコンハからあっさり奪い取った日本。中村忠ちょっと意思の統一合いませんでした。西澤がチェイシング。井原、もう一度井原、小村がマーク、カッコンハ、さあ振られたぞ、これは気をつけよう。中村と本田がマークにつく。さあもう一度後ろからユサンチョルが詰めていったんですけれども、パスミスになりました。深いところ、これは気をつけたい。中央へ、キーパー川口、パンチング。ダイビングパンチ、気迫あふれるプレー、川口を仕掛け。川口の宿命のライバル、チェ・ヨンスはまだベンチです。攻撃面ではまず特にあのクロスセンタリングを入れるときにゴール前にもう1枚増やすという意識を持ってやろうということ、それからディフェンス面ではバランスが時折悪くなるのでそのバランスよく考えて守ろうということですが、前半の出来についてはおおむね満足という評価です。そうですか。清水さん、今のコメントいかがでしょう。うん、その通りだと思いますよ。あのですから、あの言ったのは多分あの唯一訴状を奪った。訴状の速いドリブル、この人は素早い。井原がつく。アジアの誘導士の対決、本田もスライディングタックル、そして井原、井原奪った、井原奪いました。いいディフェンスですね。さあ日本だ、さあ日本、中田パスがもらいに来る。井原上がっている。この3分からポジョンス、山口の後ろからのスライディングタックル、ファウルはない。本田から道木も上がる。道木、チェソヨンがつく。1対1だ。ワンツー、さあここから面白いぞ。道木、ボールを置いてしまった。七海と道木のこのワンツーの受け渡しも木村さんワクワクしますね。そうですね、いいタイミングでしたよね。ソジョンウォン、また井原との対決、非常に面白いと打ちますね。そうですね、ソジョンウォンと井原、世界的に有名なプレイヤー同士の火花散る対決、日韓戦ならではの醍醐味。さあ中田、素早いパス、カズがディフェンダーを背にして判定を狙ったんですが、なかなかボールが落ち着きません、この時間帯。あ、いいボール出ましたよ。中田は今度はこっちにいる、はい、オープンスペース素早く駆け分ける。さあ前には2枚、前に振った、西澤がキーパー、キーパーのクムボンス、韓国のイギータ。いつの間にかこんな左のオープンの方がいるんですよね。あの狙いとしてはいいですよね、はい、あの西澤に当ててその取り返しをカズが狙う、はい、そこまであの永田の頭には入ってたと思いますね。そうかもしれませんね。先ほど言ったんですけど、やっぱり大きなバックは真ん中にいますんでね、ああいう揺さぶった方がいいと思うんですね、折り返しみたいな形を作ってね。今も実は西澤のところにちゃんとイミンソンが、先ほどは上昇、そして後半は西澤に密着マークをしています、うん、このボール中途半端なボールは冷静に冷静に川口義勝、ポゾを噛んで悔しがったのはパッコンハ、中田、道木、日本のボールでここからスタート、ゴールまではかなり距離があります。カズ、カズ、2人がかりで奪い取った。監督、本田、山口、そして中田は右へ振る、うん、
中村忠に合わせましたが、これを読まれました。さあカウンターアタック、コジョンス、コジョンス倒した、ファウルか、ホイッスルが鳴った、イエローカードでしょうね。道木が倒してしまいました。頭を下げましたが、これは仕方がない、イエローカード、道木に対してイエローカードが出ました。道木に対してのイエローカード、今のシーン振り返っておきましょう。今日の主審タイのアンプラサートさんのイエローカードが出ました。チェソンヨンがサイドを変えます。韓国の攻め、バックを上げてキムテヨンからのボールはオフサイド。ちょっと気になるんですけども、はい、ちょっと中村君が中にちょっと絞り過ぎちゃう場面と、今のインターセプトされたんですけども、必要時に早くからちょっと上がりすぎちゃって、中村君の裏側をちょっと疲れてるような気がするんですよね。ですから中村君は15番のマークを見ながら上がっていった方がいいと思いますね。きっちり中村忠史、ユーサンチョルに見られていますが、さあ日本の攻め、このスルーパス中田からですが、中田和のホットラインがまたしてもボールを奪われてしまいました。後半の10分が経過しました。国立競技場、ちょっと風が強くなってきました。日韓戦です。山口、韓国のカウンターに気をつけたい。ソジョンウォン、井原との対決、井原足を出した、ファウルはない、コーナーキック。韓国2度目のコーナーキック。ちょうど対局旗を持ってトラを鳴らす韓国のサポーターの目の前のコーナースポット。コジョンスが蹴る、誰に当てるか、中央に上手いですよ。うーん、先制点は韓国、集中力ちょっとなかったですね。先制点は韓国、ユーサンチョル。今ちょっとね、直前に言ったと思うんですけども、ちょっと切れてたですよね。今ユーサンチョルが後ろから飛び込んできてのヘディングゴール。 OK マークを出します。韓国側のベンチ、先制は韓国。後半の11分、コーナーキック、コジョンス、ナナミも懸命左足を出して防ごうとしたんですが、ツートップのソジョンウォンとパックオンハが張っていた。じゃあそれまでの日本が非常にいい形で攻めた後っていうのが、はい、そういう時のセットプレーってものすごく危ないんですよね。ですから、キックする前に言ったと思うんですけど、一瞬ちょっと止まってるような気がしたんですよね、はい。さあまだまだ時間帯は浅い時間帯です、はい、後半の今12分を回ったところです、はい、慌てる時間じゃありませんからね。まだまだですね、はい、しかし木村さん、はい、先制点を奪うと一気呵成というのが韓国なんじゃないですか。そうですね、本当にサッカーというのは本当に1点でリズムがガラッと変わりますからね、これから先日本の大目標はフランスワールドカップに出場すること、とりあえずね、そのためにはこういうところでいちいちオタオタしているのはいられない。早くもう一度リズムを取り返すことですよね、はい。コジョンウォンはここまで下がっている。コジョンスにサイドチェンジのボールはタッチを割りました。後半の11分、コジョンスのコーナーキックからユサンチョルのヘッドが決まって1対0、韓国がリードと変わりました。石澤はここまでもらいに来ている。前で1人張っているのはカズ。日本イレブンにとっては多分向かい風のコンディションでの試合ということになります。後半小村も上がる。ハーフウェイライン上、中村忠史、中田とのワンツー合いません。青島さん、はい、その風なんですけどね、非常に気になるんですが、どうですか。ですね、どっちから吹いてるということじゃなくて、一定しないんですよ。でこの競技場の中、待っている感じで、ですからクロスプレーとかセットプレーは気をつけたいですね。そうですね、というのがグランドレベルで日本ベンチのすぐ後ろでリポートをしています吉田信アナウンサー。国立競技場というのは比較的、グランドレベルですと風が一定の方向から来ないという、そういうプレーのやりにくさはあるんでしょうけれども、
これはどうでしょう、攻めていったソジョンウンのファウルを取られました。日本ボール。国立競技場ならではの難しさというのは清水さんあるんでしょ。まあ、ここは吊り橋場ですからね、はい、風が舞うってことはよくあるんですよ。成田の場合は特にそういうの多いですね。そして関東各地では先ほど字幕を見てますと大雨洪水に関する注意報警報が出ているらしくて、ちょっと今日もお天気不安定なようですね。あ、そうですか。今のは日本のファウルを取られまして、コジョンスがここからの組み立て。そうですね、今井原、ちょっとね、クレーが来てますね。まだ時間がありますからね、はい、もう少し落ち着いたプレーをしてもらいたいですね。左足、滑る、逆サイド出てますよ。さあ、その逆サイドに中田、中田、中田、もう少し中に入ってほしいですね。斜めも上がる、そして西さんも思い切って上がる、うん、に行ってしまいました。中田のボール、西澤が先ほどからかなり下がったポジションですね。そうですね、どっちかというとカズがワントップ気味にリベラについているという場面が多いですね。そうですね、はい、七海もそれから西澤も今の中田へのボールに素早く反応していったんですが、詰めるまではいきません。キム・ボンスから大きなボール、中村忠、この辺りのルーズボールは確実にものにしておきたい日本。斜めがちょんと落とす。さあ、そして三木一気に上がる。三木、2対1で上がる。ディフェンダーに当ててゴールラインを当てません。これはいいディフェンスですよね。まだありますよ。ライバルながらいいディフェンス。しかしまだ日本ボール。タッチになります。今のディフェンスはコジョンスとチェソンヨ。山口ダイレクト、面白いボール、イミンソンが弾く。小村から中村忠、背後から迫ってくるユサンチョル。こういうどうなんですか、ボールが足につかないふわふわというルーズボールが多くなる展開というのは、かなりこの風が強くなってきたコンディションでは気をつけなくちゃいけないんじゃないですか。だし前半と全然違いますよね。前半非常に落ち着いてグライン7パスをたくさん繋いでたと思うんですよ、日本は。ははですから、やはりちょっと先ほど木村君も言ったけども、やはりカリカリしてこう多く蹴ってしまったりっていう場面が出てますよね。もっと落ち着いてボールを繋ぐ上は前半みたいなプレーになるわけですから、そうしてほしいですよね。森島が映ってますけども、これはウォーミングアップを始めているところではないんでしょうか。そうすると森島をどこに変えるか。この人はもともと右の前の方のミッドフィルダーという選手なんですけれども、さあ、鴨監督はどういう作戦をこの後立ててくるのか、誰と変わるかが分かったらまたリポートなりでお伝えしようと思いますが、森島ウォーミングアップを始めました。ちょっとなんとなくよどんできた日本のこの動き、カリカリしている動きを少し落ち着いて、そうですね、はい、こう繋いでいった方がいいと思います。そういういい薬になるといいんですが、さあ、道から繋いでいこう、繋いでいこう、前半のプレーを思い出そう。どうも情報によれば本田と変えて森島投入ということなんですけれども、清水さん、この狙いはどう見ますか。多分2人いるディフェンシブハーフの1枚を外して、後ろを1枚にして攻撃にしようとしていると思います。はい、2トップの後ろ側に3枚並べるような形を作ると思います。なるほど、はい、このリスタートは井原からということになります。ハーフウェイラインからだいたい15メートルぐらいのところ、ファーで西澤ヘッドで落とす。ディフェンダーが足で、そしてヘッドでクリア。小村のマーク抜け出している。井原が懸命に食い下がる。さあ、コジョルン中央で、合いません。ソジョンウンが上がってきていたんですけれども、パスが思った方に行きませんでした。悔しがるコジョンウンです。韓国側サポーターの今、イギョライギョラという声が耳に達したと思います。頑張れ頑張れですね、木村さん。そうです、今のカウンターなんですけども、やはり中村君の裏側をコジョンウン選手が出てきますよね、はい、あそこのところちょっと危ないんですよね。今思いっきりフリーになってましたね、はい、さあ、本田、鴨監督と最終的なチェック、指示が出ます。森島です。さあ、ピッチ上は井原。多分森島君右の方に入れて、真ん中に中田君を入れて、左に斜め君という形を
を取ると思うんですけどね。さあこれはセットプレー、日本チャンスというところでメンバーチェンジ、お伝えした通り森島投入、本田と変わります。本田康人から森島博明へ。さあちょうどいいタイミングといけるのかもしれません。この位置で七海が左足ちょんと出す。そして中田深いところ、1対1の局面、振って上げられるか。クリア小さいんですが風向きがかなり微妙です。七海から後ろを見ながら道木、コジョンス、七海が詰める。この後入るでしょ。さあソジョンウォンまた抜き落としていますが当然絡みている。さあジャンピングのソジョンウォン、ソジョンウォンですが真ん中にはコジョンスもいます。一旦返してウサンチョルからコジョンス2枚ついて、ボールはゴールラインを割りましてコーナーキック。韓国3度目のコーナーキック。今画面が捉えているのはパクコンハ。5万2410名がこの国立競技場に詰めかけた、場内アナウンスがありました。すごい人数ですね、清水さん。そうですね、それだけの期待、皆さんの期待とかは非常に高いんでしょうね、はいはい。さあ韓国のコーナーキック、左側のゴールコーナーポストからもコジョンス。国立競技場は1対0韓国がリードしています。対で後半の11分、韓国ユサンチョルのゴールで韓国が1点リードしています。日本はつい先ほど本田に代えて森島投入。攻めに厚い布陣でなんとか韓国のゴールマウスをこじ開けて同点に追いつきたい、そんな状況です。これが森島、つい先ほどピッチに飛び出していきました。川島さん、はい、それから日本は相馬もウォーミングアップを開始しました。そうですか。相馬直樹、日本の左サイドバックの定番だった選手なんですけれども、ちょっと調子を落としまして今日はスタメンから外れました。さあコジョンスから鋭いボール、井原が大きく前線へ、数はここまで下がっている。そしてうーんと山口、道木、中田、もう一度山口。さあ山口はちょっとパスが弱いか、後ろからすぐ詰められている。倒されましたがファウルを、ファウルだ。七海倒されました。コジョンウォンと七海の競り合い、コジョンウォンのファウル。ゴール正面ですが距離があります。今のシーン、スパイクが脱げてしまいました。ゴールからは遠いんですが、これ大事にしたい局面ですね。そうですね。弾み、右足、壁に当たる。そのままタッチを割ります、日本ボール。今相馬がそろそろベンチの方へというところです。さあプレーの方はソジョンウォンですが、ボールが足につかない。山口が一旦後方へ、井原から大村、パッコンハが詰めます。縦のボール、なかなかやっぱり高いボールはその高さ身長のある韓国の方がどうしてもカットしてしまいますね。そうですね、まあ、それとちょっとあのボールの周りが前半と比べると少し遅くなりましたよね。ですから早め早めにくさびの球が入らなくなった部分、苦しくなってますよね。七海、まあ、でもあの後半になって、ね、韓国のディフェンスっていうのは全く、山口からこれはちょっと長かった、中田へのパス、ゴールキックに変わります。さあ相馬が出ていきますが、誰と変えるのかな。道木ですか。道木と交代という情報が入りましたが、今岡田コーチに最後の指示を受けて送り出されました相馬直樹。次のですからボールデッドのところで交代ということになるんです。韓国がしかしゴールキックから今ディフェンダーがボールを回しているところ、まだ交代は認められません。手元の時計で後半のまもなく24分、依然として1対0韓国リードが続いています。ソジョンウォンオフサイド。さあここで交代、鴨監督がここまで出てきました。まだ交代認められませんね、失礼しました。鴨監督が最後の最後、今ちらっと画面の下の方映っていますが、相馬直樹に最終的なポジションの指示。さあこの縦のボール、山口から中田、中田自分で行くか、切り返して、森島
ここで交代が認められます。12番の道木に変えて3番の相馬直樹が入ります。左サイドバックが交代して、ですからそのまま相馬が入るというところですね。これはそうですね、はい。さあ日本スローインゴールに近いところ、なんとか活路を見出したい日本イレブン。中田ユサンチュルを背負いながらゴールラインを割っています。依然として1対0韓国リードが続いています。国立競技場、元の時計で後半の間もなく26分になろうという時間帯です。韓国が後ろ3枚でボールを回しておいて一気に前線のパスですが、これを奪って、さあちょんと出しただけになってしまいました。西澤のボールです。1点リードしているのは韓国の方。日本はつい先ほど道木に変えて相馬も投入。キム・ボンスから一気のボール、カズと競り合う山口、小村、かなりパックオンハ前に詰めてくる韓国のディフェンス陣。1点リードしている余裕というところなんでしょうか。橋本さん、はい、その辺はですね、1点リードしているということは考えるなということで、1点取ってからの方がチャビン君監督の動きが大きくなりました。松井アナウンサーのリポート。さあ西澤からちょんと出した、もう一度返す。さあこれはルックアップして七海から左足、そして風だ、ポストの右、ポストの左にわずかにそれていってしまいました。いいクロスだったんですけどもね、はい、もう一度ご覧いただいています。わずかにポストの左、ただね、前半に言ったと思う、カモさんが言ったと思うんですけども、やっぱり詰めてる選手がこれも数1枚なんですよね、ですからこれはぴったり合いましたけど、もう1枚誰かがやはりゴール前入っていってあげないと決定的な形にならないと思うんですよね。そうなるとやっぱり期待をしたいのが西澤の動きということになってくるんでしょうか。そうですね、どちらかというと前にいますからね、はい、はい、それは森島君でも構わないんですけども、後方でのゴール回しに日本サポーターのブーイング、一気に前線へ。先ほどからもう点を取ってから韓国はこういう攻めばっかりです。それに対してなんとか全体的に押し上げたい日本ですが、前半青城さん言われましたように、後半の韓国の方は 3-4-3 に近いような形でわりかしプレッシャーかけてくるのが早くなってきてるんですよ、岡田コーチが韓中戦を警察した時のように、わりかし日本のやり方を前半見て分かったという形で、わりかしこう前の方は3枚でこうキュッとかけてくる場面が多いですよね。チャブンピン監督が映りました。とにかくプレスを早くかけて早く前にボールを出すということがずっと指示としては出ています。ああそうですか。それに対してさあ日本は1点のビハインド、あっと気をつけたいプレーです。ソジョンウォンが詰めていました。ちょっと井原と川口ヒヤッとするシーンでした。青島さん、はい、風がですねかなり強くなってきまして、ほうほう、これが韓国サイドから日本サイドへ吹いています。画面向かって左から右ということになりますね。そうです、はい、どうしても詰めども間インターセプトされて、今のもイミンソンのクリアです。さあ中田、これいい形、中田、中田ヘッドパス、流れていったボール、まだ生きている。ホジョンウォンがしかし余裕で見送ります。あの裏に1枚欲しいですよね。今はイミンソンを振って中田逆サイドへというプレーでした。韓国のスローイン、変則の、まあ、3-4-3 と言いましたけど、変則のワントップ決めソジョンウォン、ね、ソジョンウォン選手が速いですからね、はい、それがサイドのディフェンスの裏っかに走ってくるんですよね。さあ七海、相手のミスでボールを奪った。相変わらずペナルティーエリアの中、シュート、バーの上、七海のミドルシュートはバーの上、依然として1対0韓国リードが続いています。今についているペナルティーエリアの中で倒れたが、これは取られません、 PK ではない。ソジョンウォンもしたたかです。そうですね、ソジョンウォンがじりじり上がっておいて攻め上がった、オーバーラップした形になったソジョンウォンでした。日本コール。さあコジョンス前半途中出場、
相変わらず韓国ボールのスローインです。青島さん、はい、韓国サイドが動きました。チェ・ヨンスが出てくるようですね。いよいよ来ましたか、はい、チェ・ヨンスといえば日本のゴールキーパー川口の永遠のライバルになっていくかもしれません。コ・ジョンスからこのパスの波、さあスジョンの、スジョンのシュート、川口がセーブか。ゴールキックに変わりますね。そのままゴールラインを割っていきました。アウトにかかってしまいましたね。ちょっとかかってしまいましたね。しかし井原も肝を冷やしたでしょう。これは、はい、コ・ジョンスのスローインからかなりね、この辺でねボールウォッチャーに慣れすぎてるんですよね、みんなね見てしまっているというね、はい、後半の手元の時計で31分30秒になろうという時間帯。さあここで韓国チーム動きます。21番のフォワードのパックオンハに代えて、やはりフォワードの23番チェ・ヨンスが入ります。チェ・ヨンスと言いますと、先ほどもちらっと申し上げましたが、日本のキーパー川口と92年のユースの時、そして去年のマレーシアアトランタオリンピック予選の決勝戦の時、2度対戦して2度とも川口にとっては敗れている。そしてチェ・ヨンスに対しては屈辱的なゴールをされているという、そういった因縁の関係があります。ベテランのチェ・ヨンスが落ち着いて前線へ、オムラ、ボールが行ったり来たりという、またちょっとボールが足につかない状況から組み立て直す。ナナミ、中村忠志、韓国のディフェンスは2枚、コ・ジョンとチェ・ヨンいる。さあスローインで今度は逆にこっちがチャンスをつかみたい日本。中村忠志スローイン、ペナルティーエリアの中には4人、詰められてしまいます。タッチライン沿い、ナナミとコ・ジョン。さあこのリスタート、ナナミ左足、ね、この辺大事にしたいですね。絶好の位置。さあみんな上がってきた、ヘッドで流す、ああ流れていってしまった。中田がヘッドで流したんですけれども、その後誰も詰めることが残念ながらできません、ね、そのままボールは流れていってしまいました。狙いは良かったんですけど ね、 みんなが前にかかってますからね。七海の左足から中田がふわっと上げて、木村さんのおっしゃる通りいい流し方だったんですが、1対0と1点日本にとってはビハインドの状況で、手元の時計で後半の33分を経過。さあそろそろという感じになってきました。あの裏側ですよね、はい、中村君の裏側なんですよね。コ・ジョン、これはファウル、これはオムラファウルを取られてイエローカードが出ます。日本のオムラにイエローカード。30歳のコ・ジョンウン、ベテランの、まあ、したたかなプレーといいましょうか。さあ韓国はコ・ジョンスが、この人も左足です。壁はペナルティーエリアの角に2枚、チェ・ヨンスも走り込む。西澤がここまで下がってユサンチョルのマークをしていました。さあ大きく前線に上がったボール、これは山口のヘッドクリア、そうですね、はい、なかなか思うようにさせてもらえません。イ・ミンソンからまだ韓国ボール、コ・ジョン動きがいい。さあ森島奪った、セレッソのチームメイト同士が今日は日韓のライバル同士となって戦いを繰り広げています。カズ、カズ倒された。さあ今度は日本チャンス、いいでしょう、入りスタート。中田が溜めて落ち着いて、これはディフェンスの壁。さあ後ろから井原、井原上がっていった、中田開いて山口、そして中村忠志も上がっていったんですがディフェンスに倒されました。さあ気をつけたい相馬、後半途中出場相馬、ソジョンモンの対決、はい、本当に速いソジョンモン。ヨーロッパ進出も考えているらしいというソジョンウォン。コ・ジョンス、ナナミとのレフティー同士の睨み合い。さあ西澤が奪って、ああでもこれは西澤のファウルを取られてしまいました。手元の時計で残りあと9分30秒になります。
日本対韓国は1対0で韓国がリード。後半の11分、ユサンチョルのゴールが決まりました。日本にとっては決められてしまいました。前半はシュート数であれだけ段違いの差があった日本イレブンなんですけれども、なかなか後半は思うようにプレーをさせてもらえません。さあリスタート、ハーグしてくる、そしてその今井原の負傷で試合が止まっていますが、その間に斉藤がスタンバイしてますね。吉田さん、はい、斉藤が入るようです。誰が変わりますか。ですね、ごめんなさいちょっとわからないですが、そうですか、はい、まあ、ディフェンスのセンターバックの選手なんで小村、あるいはこの状況を考えると井原と変えることもあり得るのかもしれませんが、鴨監督そして岡田コーチが今アシスタントレフェリーのところ、そしてその間に韓国も松井さん変わりますか。はい、チョン・ジェゴンが出ますね。チョン・ジェゴン、分かりました。コ・ジョンユンに変わります。コ・ジョンユンが、この大きな拍手をお聞きください。ベテランと思えない、本当にまさに千里馬というニックネームにふさわしい縦横無尽のプレー。コ・ジョンユンが今ベンチに下がりました。代わってチョン・ジェゴンです。さあ井原はなんとか大丈夫そうですね。水を随分かけられて髪の毛が濡れていますが、前線に声をかけて、さあなんとか踏みとどまってチャンスを広げていきたい日本です。55度目の日韓戦、バックパス、田口、小村に変えて斉藤のようですが、リプレイをご覧いただいています。惜しかったですね、これカズもよく粘ったんですけどね、はい、極めて日本にとっては惜しいシーンでした。さあここで斉藤が投入です。日本小村に代わって斉藤として引き上げていく小村の横顔です。さあ日本なおもチャンスです。キム・サンスンを翻弄するようなプレーですが、日本ボールチャンス、かなり深いところです、はい、いい位置ですよこれは。キム・サンスンのファウル、中田が相手を翻弄するような足先のリフティングで活路を見出した形、これは大事にしたい。手元の時計で間もなく後半の39分30秒、花見の左足直接行くことも可能です。しかしあと5分あります。チェイヨンスからソジョンボン、ソジョンボン、井原と1対1、コーナーキック。非常にソジョンボン選手が非常に自由に動き回ってますよね。そうですね、はい、
野監督も立ち上がったまま戦況を見つめています。韓国ボールのコーナーキック、1点リードしているのは韓国の方。ゆっくりゆっくり余裕があるセット。先ほど日本のシュートを阻んだコションス、大きくファーに流れていってしまった。チェヨンスには斉藤が追いかけるか。斉藤とチェヨンス、これは直接ゴールラインに回ります。木村さん、はい、打開策、はい、いや、もう少し、ね、外から行ってほしいですよね。外からですね、はいはい。まあ、なかなか上がれない部分はあるんですけどね、パートやっぱり相馬ぐらいがね、左サイドでもう少し出ていくような場面が出てくればいいんでしょうけどね、はい、なかなか上がっていけないですよね。そうですね。そしてやはり後半になってね、なかなか画面に出てこないですよね。その辺でまずリズムができてないですね。前半のリズムが出てないですよね。これは韓国ボールのスローインという判定。日本サポーターのブーイングの声。さあ韓国、中村忠史、そして森島も下がって奪い取った。ルーズボール、さあ中田、先発から後ろから押す、光は冷静です。ちょっとパスが短い、しかし相馬、さあ相馬からクロスボール、パーテ、ヘッド、もう一発、詰められるか、詰めるか、日本詰めるか、ダメだ、ダメだ、ペナルティーですね。ペナルティーキック、ペナルティーキック、ペナルティーキックだ、ペナルティーキックだ、ペナルティーキックだ、日本チャンス、大チャンスをつかみました。手元の時計で後半の42分30秒。ヘディングの西田君なんですよね。そしてキーパー掴んだんですが、この前のプレー、前のプレーでしょうね、はい、どうもハンドリングではないかということなんですけれども、いや、違いますか、はい、カズ選手を潰したってことでしょうね、後ろからタオルに対しての、はい、さあまず決めてもらいましょう。A 代表出場、今日が71試合目、そしてこの PK を決めれば A 代表として40ゴール目、三浦知良、日本イレブンで最も世界の怖さ、世界の壁を知る男。守るキーパーキム・ボンス、日本にとってはホーム国立競技場、みんなの後押し。見ましたか今久しぶりでしょう、はい、そして今岡田コーチと抱き合って鴨監督とも何やら言葉を交わしました。日本1対1追いつきました。手元の時計で後半43分今の PK、 一目散になりふり構わずコーナーフラッグのところに駆け寄っていったパスでした。よく決めましたよね。でもね、はいはい、壮絶なプレッシャーの中残りの10人、手元の時計はもう間もなく90分が終わりという時間帯です。あと30秒切りました。なんとかホームで1点勝ち越して締めくくりたい。どうしても見ている側としてはそんな欲があるんですが、はい、さあこの勢い、そして割れんばかりの歓声のサポーターの後押しで、はい、森島、ご覧の通り後半11分リュウサンチョルで韓国が先制、そしてしかし先ほどの PK で数が1対1の同点、そしてまた日本フリーキックのチャンス、早いスタート、そうですね、中田フリーだ、中田フリーだ、左ちょっとミスキックになった。さあロスタイムに入っている相馬だ、相馬だ、途中出場相馬、位置を変えて、さあ中央へこのボール、ネット、オフサイドだったんですね。オフサイドですか、はいはい、森
江島も今日はスタメン出場ができませんでした。その分なんとか自分がピッチにいる間を仕事をしたい、そんな気迫が伝わってきます。青い風船、日本サポーターの後押し、ホーム東京国立競技場、幾多の名試合が演じられてきました。この日韓戦、1954年以来通算55度目の日韓戦、屈伸のフラッグが上がっていますが、オフサイドですね、はい、この歓声でちょっと聞こえなかったですね。そうですね、はい、本当に聞こえない、隣のお二人の声も聞こえないぐらいの大歓声です、はい、さあ川口、攻めのキーパーからまた一本の鋭いパス、しかし韓国のあ中の振り、相馬が上がるぞ、パスか、パス、相馬が上がっている、手を出している、さあパスフェイント、いける、相馬のロングスロー、ヘディングは阻まれた、チョンジェゴンですが、スライディング、最強としていい守り、まだロスタイムを見ます。主審対ナンプラサートさん、手元の時計は間もなく47分を超えようとしています。このポジションチョンジェゴンが粘りました。ナナミのファウル、さあまたコジョンス、日本に対してもすごいライバルが、それも若いライバルが現れた感じです。コジョンス左足、ネット低いところクリア、なおも韓国はボールを支配、ここで試合終了。55度目の日韓戦、国立競技場1対1引き分けです。カズと今守りを頑張りましたキム・サンホンが握手をしたところ、1対1の引き分け、あそしてチョン・ジェゴンと中田が何やら会話をしているところです。この後放送時間を延長してお伝えしている関係で、ドラマギフトはこの後9時15分からお伝えします。ドラマギフトはこの後